Thank you.
にちは、ギター講師の副島です。そしてケントです。浩一です。イエイ、よろしくお願いします。お願いします。というわけで、今回はケントさんと武田浩一さんとのコラボになっております。お二人とも今日はありがとうございました。はい、こちらこそありがとうございます。浩一さんとは去年もね、こういう風にセッションの動画撮ったんですけど、めちゃくちゃ僕の視聴者さんに好評だったんですよ。マジですか？めっちゃ光栄ですね。イズンスチラブリーやりました、ね、やりました、やりました。あの時僕が浩一さん家に行ってギターをお借りしたんですけど、はい、今回お二人で、ね、僕のギター使ってもらえました。そうです、副島さんの家でフィールライクをめちゃくちゃ楽しく、ね、演奏しました。ケントさんとは初めましてなんですね。初めまして。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こんななんかこうケントですみたいな挨拶がもういや、もうちょっと行ってこうかなと。ここも初めてなので、今回すごいお会いできるの楽しみにしてます。楽しみでした、本当に。ありがとうございます。ケントさんはモダンブルース研究所、研究協会みたいな、結構そのニッチなレッスン、めちゃめちゃニッチですよ、発信されてるんですよね。で、まあ正直今めっちゃテンション上がってます。で、なんでかっていうと、なんかお二人とも関西同じとこ出身で、 YouTube もお二人ともやってるし、しかもボーカルの K さんとオウンドってバンドもやってるじゃないですか。そうなんですよ。で、そのなんか関係性というのが、僕はなんかこっちで妻とこう YouTube とか見てるといいなってめっちゃ思ってました。いやなんかこのなんか仲間とか、なんかそういう感じいいなみたいな。だから今日がなんかそのお二人とこうやって僕ん家で撮影できるのがめっちゃテンション上がってるっていう。嬉しいね。嬉しい。こんなおしゃれな空間で、うん、で、なんかそんな輪の中に入れてもらって嬉しいです。というわけで、今回はせっかくこのギター講師3人がコラボということで、僕のチャンネルの所作の中でも、気になるおしゃれペンタをね、それぞれの、なんかフレージングっていうのを、主にこの浩一さんとケントさんの2人から聞いていこうと思います。というわけで、ここからはね、トーク交えてギターレッスンの方をやっていきたいと思います。最初はケントさんからおしゃれペンタのフレーズ、おしゃれペンタ聞いていきたいんですけど、はい、なんかありますでしょうか？あります。まあフィールライブでも使えるような、はい、さっきやってた曲ですね。C マイナーの時に使えるような、C マイナーでいきます。はい。なんかこうペンタなんですかそれ？ナインスだけ、あ、そっか、ナインスが入っちゃってます。はいはいはい。まあでもペンタ的な、そうですね。ルートが来て、トードが来て。で、フラットセブン、ルート、すごい。なんかあんまこういうインターバルのフレーズ僕あんま弾かないですよね。ないですよね、うん、すごいインターバル弾いてましたね、ここ5度だから。これ実はまんまこれを見てるっていう。ああ、確かに確かに。どちらかというと、あ、本当だ、4弦ルート、はい、まあでも結果的にね、ペンタみたいな、まあ確かに確かに感じになってます。すげえ。へえ。もちろん F マイナーでも。あ、そっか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 。使います。だからフィールライクだと F マイナーが最初に出てきたりとか、その後も C マイナーとか出てくるから、そういうところでガンガン使えちゃうっていう。はい、随所で。へえ、すごありがとうございます。今センターってことですか？センターかリアで弾いてました、ちょっと記憶が飛んでます。めっちゃクリスピーな。というわけで、ケントさんに教えてもらったおしゃれペンタのフレーズ、これですね。結構弾き慣れないな、これ。いろんなところで使えそうなんで、ちょっとやってみます、ありがとうございます。続いては、じゃあ浩一さんからおしゃれペンタのフレーズ教えてもらおうかと思います。はい、僕もフィールライクとかですから、 C マイナーペンタと、はい、C マイナーで、そうです、ちょっとフラットファイブが味付けになってる感じ。はいはいはい、ブルーノート、おーおー、こういう感じですね。ブルージー、そうです。まずなんかこうルートからね、ルート入ってみて、で、このフラットファイブ、これ1弦の14フレットですね。ここっすよね。こいつね、もう味違う。あ、そっか。あ、なんかこれあんまやんないの。あ、でもいいっすね、こうちょっとブルースのマイナー。あ、そうそうそう、だマイナーペンタってマイナーペンタ、こういうなんか世界観になるというか。おお。はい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 、はい、オクターブ下のフラット5を、うんうん、クォーターして、で、ペンタを、あ、こうか、
ジャズの人もやりそうな、やりそうな感じですね、気がするというか、結構そのフラット5、今の Cm ペンダル、フラット5の音とか、なんかこうフラット5を直接狙いに行くってあんまないかもしれない。ないですないです。なんかどっちかっていうとこうスライドとかでワンタッチして帰ってくるみたいな。そうですね、もうあえてメインで使って、あれどうだったっけ。あ、そうそうそう、そんな感じ。はいはいはい。なんか光一さんらしいフレーズだなって思います。ありがとうございます。フルアコを持ってるからなんかなおさら、あ、なんか光一さんのジャズっぽいテイストがよく出てるなって、うん、あ、そう、でもフルアコにこうちょっとあれされてるかもしれないですね。確かに確かに、聞かされてるかもしれない。いや、すげえ、これいいっすね。ここちょっとクォーターするっていうのもポイントですよね、うん、そうです、めっちゃ大事ですね、うん。こういうちょっとソウルフル系のやつって結構僕の生徒さんとか生徒さんでも結構なんかそこがすっぽり抜け落ちてる人ってなんか多いんですよ、うん、フィルライクとかでもその C マイナー、綺麗なこうインサイドの響きというか、この辺では弾くんだけどこう多いのってなかなか出てこないというか、ブルーノート的な、ね、そう、これで操れるとめっちゃレベル上に見えるじゃないですか。見えますね。大事ですよね、これ。大事です、めっちゃ大事です。ありがとうございます。いかがでしたでしょうか。ケントさんのフレーズと浩一さんのフレーズ、それぞれね動画内にタブ譜もつけてたので何回も見てね、練習してみてください。で、今回はいわゆるトリプルコラボっていうね形になってますので、ケントさんの方ではなんかこうブルースっぽいなんか題材を喋ったりとか、浩一さんの方ではギタートークをねただただやると、そういうようなコラボ内容になってますので、ぜひねお二人のチャンネルも見て登録の方をよろしくお願いします。小石さん、健太さん、今日本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんも最後までね、動画ご覧になっていただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。